突然ですが皆さん、今日から二度書きどんどんしていいですよって言われたらどう思いますか？皆さんこんにちは、石野果歩です。今回は本当は教えたくないプロがよくやる書道の禁断テクニックについてお話をしていきたいと思います。皆さん小学校の時とか学校の授業で先生に二度書きは良くないよとか、私も子供の頃ですね、学校の授業の最中に練習してて、ここもうちょっと上手に書けたかったなって言って右払い二度書きしてたんですよね。そしたらちょうどその部分を先生に見られて、って言われて、違います、今練習なんですって言って急いで聖書に書き換えたみたいな、そういった記憶も残ってるぐらい、結構学生時代って二度書き注意されることが多いですよね。禁止されていた二度書き、実は芸術の書においては OK な場合もありますよというお話をさせていただきたいなと思います。いや、そんなこと言われても二度書きすると線汚くなっちゃうし、絶対良くないですよねみたいな、そんな風に思われる方もほとんどなんじゃないかなと思います。実際それはその通りだと思います。ですが、この二度書きっていう言葉をちょっと言い換えてみましょう。書道ではこれを専門用語で保筆という風に呼んでいます。悪い言い方をすると二度書き、いい言い方をすると保筆。実はこの保筆っていうのが書道では大事な技術の一つになっているぐらい大切な要素になっていて、作品作りではこれをしたことがない作家さんっていないんじゃないかなっていうぐらい、この保筆は重要になります。で、ちょっと言葉を言い換えて皆さんにもう一度お伝えしたいと思います。皆さん、今日から保筆していいですよ。そういう風に言われたら、そうか、保筆も技術なんだ。じゃあ習得しようっていう気になりますよね。ですので、今日は保筆の例と保筆の仕方について皆さんに解説させていただきたいなという風に思います。こちらの古典をもとに解説させていただきたいと思います。まずは、こちらご覧ください。眼頭小教序という古典から習字して保筆の例を3つ持ってきました。進むという字の心行部分と無という字の一番長い横隔の最後のツンっていう点の部分ですね。そことあと神という字の最終角縦線の後の最後のちょぼっていう。これ汚れとかそういう欠けたとかそういうことではなくって、実は保湿の後なんですよ。で、これを見ると完全に二度書きしたっていうよりは本当に足されてる感じだと思いませんか？線が付け足されている。これを主に保湿という風に呼んでいます。もちろん線を若干重ねて保湿することもあるんですけれども、基本的には付け足すような感覚で保湿していきます。これだったら線も汚くならないし、むしろバランスがさらに良くなっていいよなっていう感じがしませんか？保湿ってこういうことなんですよ。なので、二度書き禁止っていう風に子供の時に教わったりとかしたのも、それはそれで実は正解で汚くならないようにするための大事なことだったりとかすると思うんですけれども、実は芸術の上での書道においてはこうやって保湿をすること、場合によっては二度書きすることによって作品の効果を高められる場合もありますので、ぜひこれを覚えておいてください。そしてもう一つ大事なこと、右上の A という字を見てみましょう。これも実際に眼頭小教序の中に入っている一文字なんですけれども、修正線という風に呼びます。実際にこれは二度書きに値するものだと思います。左払いが2回重ねて書かれていますよね。なので、1本の線じゃなく2本の線に見えると思うんですよ。これも失敗したのではなく、修正しているということなんですよね。これ完全に失敗して重ねたんでしょうって思いますよね。もちろんそのままにしても全然良かったと思うんですけど、貯水量自身がさらに上から重ねてバランスを保った方がよりいいだろうということで、修正線が上から書き足されている例になります。この A という字以外にも修正線保湿についてももっといっぱいありますので、ぜひ探しながら臨書なんかされてみるとすごい勉強になるんじゃないかなというふうに思います。ではですね、次はこの修正線や保湿のやり方ですよね。これについてお見せしたいと思います。はい、それでは実際に保筆のやり方を解説していきます。まず神という字の縦線の保湿をやっていきますね。最初から書きます。
の横隔が随分と伸びやかで長いんですよね。で、縦線は案外短い。点は重厚に。軽妙な線ですね。逆筆。逆筆。で、だいたいこんな感じで、ちょっと全体の構えが扁平な感じに対して縦線がスッと入ってくる。すごい魅力的な字形ですよね。実際この程度だったのかなというふうに思いますね、最初の線。もうちょっと長かったから、でもこのぐらい短いような感じで今終えてみました。やはり全体のバランスを見比べてみると、ちょっと余白のバランスはいいかもしれないけど、ここの長さ、伸びやかさとここの伸びやかさがどうも釣り合わないぞ。もう少し足を長くしてあげた方が、手足の長いいい感じのバランス、左と右で均衡もバランス良くなるなということで、じゃあ付け足そう。これがまず保湿をしようっていう時の心持ちだと思うんですよね。保湿は何の意味もなくされているわけではなく、全体のバランス見て、した方が良いと判断された場合にのみ行われるものになります。じゃあどのように保湿されているのか、ちょっとこの通りに打ってみたいと思います。だいたいこの幅の延長上ぐらいに来るようになってますよね。全く関係ないところには打たないで、だいたいここの穂先の延長上ぐらいに、幅も考えられてますね。少しこんな感じかな。で、ちょっと戻るような、そういった感じが見受けられるかなというふうに思います。で、こうすると、だいたいこの幅の延長上ぐらいに乗っかってくる形になるので、縦線がまるで伸びたような、拡張されるような感じになって、全体の印象が、こことここバランス釣り合った、長さもなんかちょっと伸びやかになったように見えるみたいな感じで、全体の仕上がりとしては、すごく良くなるということで保湿線が加えられています。じゃあ次は、今はちょっとうまくできた例みたいな感じで思っていただければと思うんですけど、良くない例の方もお見せしていきたいと思います。あらかじめ書いておいたものがありますので、この紙という字に良くない例の保湿線を足してみたいと思います。ちょっといきますよ。はい。こんなところに足してたら、なんだこの線は汚れみたいな、なんかそんな風にしか見えませんよね。または、でこういう風に縦線が流れて降りていて、この太さ以上の点があってもおかしいですよね。逆に流れせき止めてんのかいみたいな感じになりますよね。縦線を伸びやかに長く見せたいわけですので、ちょっと縦の流れを強調するぐらいの角度で打ってあげる。これが大事になってくるんですね。しかもこの幅の延長ぐらいにいるような感じで、全く違和感なく打てるっていうのが成功例。で、この関係ないところを打ってなんだこれってなるのは失敗例。こういった感じで保湿線を理解していただけると、今後こういったものに出会った時にですね、臨書される時なんかにも、本当だ、延長上にあるじゃん。延長上にちゃんとポチってあるな、みたいな、そんな感じでしっかり捉えて真似することができると思いますので、ぜひ技術の一つとしてこちら学んでいただければなというふうに思います。それでは最後に簡単に修正線についても触れたいと思います。先ほどまでの保筆と大きく違う点は、保筆というのはその線の延長上に線を補う、その名の通り補って線を拡張させてみせたり、より伸びやかに見せる効果というのをもたらしてくれましたよね。今回説明するこちら、修正線はもともと書いてあった線を訂正して上から改めて書いたもの、これ修正線という風に呼びます。大きく違いますよね。で、こちらの線はですね、なぜこのようにされてるのかというので、修正しなかった場合とした場合っていうので比較の画像をご用意しましたので、どうぞこちらご覧ください。こちら修正したものと修正してないものを比べてみると、大きな違いっていうのが見て取れますね。皆さんはどのように感じますか？まず一つは修正線を加えたことによって見えてくる余白の感じ方が変わります。例えば右払いの上に感じる余白の大きさとかを見てみると、修正線を加えた時の方が、修正線を加えたところがギュッと引き締まってくれるおかげで、別の部分がより白く感じる。角度を鋭角にしてそこを引き締めたおかげで白いところがさらに強調されるっていう、そういう効果をもたらしているなというふうに思います。なので文字のメリハリにつながったりとか、よりくっきりとした文字に見えるなという印象ですよね。
そしてもう一つ、左払いと右払いの高さの違いにも注目してみましょう。修正線がなかった時は、右上がりがかなり強く感じます。そして縦線も前かがみになっているので、文字自体が傾いたような、そんな印象に見えるのに対して、修正線を入れた方は、左払いの位置がぐっと上に上がったような感じに見えて、右払いと釣り合いが取れる。そして縦線が倒れているんですけど、ただ傾いたまま終わるのではなく、左払いぐっと上げてくれたおかげで、またまっすぐした姿勢に見えるみたいな。そんな感じで、このA の字だけが前傾にこう傾いて見せることなく、他の字とも調和するこのまっすぐ起きたような字形に整えるっていう意味もあったんじゃないかなというふうに推測します。こういったことから修正線というのは、最初に書いたものから明らかにこの方がいいだろうって判断された場合にのみ使用されるということが言えると思いますので、そのような観点で古典を見ていただけるとすごく学びやすいんじゃないかなというふうに思います。どっちの線も書いてみてバランスよく見える方を真似していただければなというふうに思います。はい、ということで今回は保筆と修正線についての解説をさせていただきました。結構ですね、古典の臨書とかしてたりすると出会うことがありますし、展覧会とか見に行っても保筆線というのは結構いろんな作家さんが使われたりされてるので、そういう視点で作品を見ていくっていうのもものすごく楽しみ方の幅が増えるんじゃないかなというふうに思いますので、ぜひ活用されてみてください。今回の動画ためになったなと思ってくださいましたら、ぜひいいねボタンよろしくお願いします。チャンネル登録まだの方いらっしゃいましたら、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いいたします。今回も最後までご清聴いただきまして本当にありがとうございました。それではまた、バイバイ。